こんにちは。香川照之さんがね、3年前の一つの事件といいますか事案に対して、それが掘り起こされて、今芸能界からどんどん仕事をなくされて、有名なトイタイムズとかね、昆虫すごいぞみたいな NHK の番組もどんどん降板を余儀なくされているそうですけども、これはね、私はあんまり良くない体質だと思いますよ。つまりこういうふうな大きなダメージとか訴訟っていうのにすぐに発展するようだったら、特に香川照之さんは3年前の事件をきちんと反省して和解してるわけですよ。それが明らかなのに、そのことをね、全然こう人は知らずに、もしくは報道をせずにですね、香川照之さんがこんなことをしましたよってところ1点だけをどんどんついて、それに対して擁護するような意見じゃなくて、やっぱ最低ですよね、と、女性のことを何だと思ってるのかしらみたいなところだけを取り上げて広げて、そうなるとね、いや香川さんそんな別に飲み屋でやったことだからいいんじゃないのっていう声すら上げられなくなるわけですよ、ね、そしたら実際に被害に遭ったこと あったわけでもない女性が女性全部をバカにしてるみたいなことでね、連帯するわけですよね、確かに女性の人権も男性の人権も守らなければいけないですよ。でも人権を守るっていうことで言えば、今回のことって香川照之さんやひいては男性の人権を守っているのかなと思っちゃいますし、こういうことをするとね、要するに失敗してやり直して3年経つ人ですよこれ。でその人をここまで徹底的に追及して、テレビでもね時間を取ってしっかりと謝罪しているわけじゃないですか。でそれをさらに叩いてさらに不利な状況に追い込んでしまうと、これはこれからねさらなる隠蔽体質が深まるばかりですよね。で隠蔽体質が深まって、こういう事件がまさに闇から闇に葬られる。それよりも人間は失敗をするものだから、人を叩いてね、女性の人権を何だと思ってるのかしらっていう人ですら、じゃあ男性の人権をあなたはパーフェクトにこなせるんですかって言ったら、そうじゃないわけじゃないですか。それこそ事件を知ったから後追いで、勝ち馬に乗ったつもりで勝てる意見の方に自分が寄ってるだけですよね。で多くの人は負けそうな意見とか自分まで叩かれそうな意見から離れている、つまりいじめの体質そのものですよね。だから中立を保ったら、なんだお前こいつ守るのかみたいな圧力がかかるから、中立ですらいられない。結局見て見ぬふりをするか、他人のふりをするか、加害者に参加するかっていうことになるわけですよね。香川照之さんは無防備でただ謝罪を繰り返してます。それに対して弁明もしてません。しかも謝罪が済んでいて、和解が完了して3年経って、それから多くの人に貢献する仕事をたくさんしてるわけですよね。なのになんでここまでやるんでしょうかね。でこれによっておそらく香川照之さんは芸能活動終わるでしょう。しばらくの間できなくなるでしょう。結果私たちは香川照之さんの役者さんというね、素晴らしい方が演じる映画は一切今後見れなくなります。いいんでしょうか、それでいいのかなと。しかも何か犯罪を犯して隠してね突っ張ってるわけではなくって、ちゃんと公開の場、つまり裁判という場所で決着がついてることなんですよね。いやこれをさらに叩く気質ってのは、ひどい人間の集まりだなと思いますよね。でこれからますます隠蔽体質が深まって、悪いことをしたら黙っていいよみたいな気持ちにみんなでなると。でガーシーみたいなのが疎まれるわけでしょ。ガーシーは暴露してますけども、でも悪いことをして反省しないところを暴露してるだけですからね。どうでしょうかね。なんかちょっと価値観が歪んでるんじゃないですか。結局事なかれ主義が、他人のちょっとした悪さはどこまでも大きく追求する、自分の悪さは隠すみたいな、なんかね社会全体が2チャンネルになってると思いますよ。私は2チャンネルを見たことはありませんけども、結局自分が反撃を受けないところから無防備な人を叩いていい気持ちになって、しかもそれを自分で正義と定義づけてるわけですよ。やっぱりこうクズの集まりだと思いますねこれはね、香川照之さんと当事者の方で問題解決してるんだったら、もう言うことはないんじゃないかなと思いますけども、それでも女性の人権がどうこうとか言うんだとしたら、これはもうやりすぎですよね。女性の人権を守るがゆえに、やったことに対して謝罪は済んでいる、和解も成立している、何なんですかねこれで。韓国みたいに永遠に謝れってことですかね。韓国人ですかお前は、お前は韓国人かみたいなとこですよ、だから許すっていう美徳を私たちはもうちょっと持たないといけないですね。特に自分が被害を受けた場合でないわけじゃないですか。
それをさも自分まで嫌な思いがしたかのように演じるのは、まあ、いささかやりすぎかなと思いますよね。まあ愛する人を守るっていうのはね、自分事じゃなくても自分事のように感じてもいいですけども、そのまあキャバクラかクラブか分かりませんけども、その飲み会の席でね、嫌な思いにあった人の、あなたはお身内ですか、どんな関係ですか、その人の名前も知らないわけでしょ。ただ香川照之さんが叩かれてるから乗っかっていただきたいだけでしょ。気持ちよくなりましたか、問題解決ですか、いいんですかと私は思いまして、似たようなことをね、なんか大吾さんが言っていたらしいのをちょっと知りましたんでね、私も大吾さんは基本的には嫌いではありますけども、大吾さんの考えとか話すことはやっぱ聞くべき点が多いなと思いますね。だから人を嫌いなのと、その人の考え方が嫌いなのと別に無理やりこじつけなくてもいいんで、大吾がそう言ったからわざわざ反対派を取るみたいなね、立憲民主党みたいな考え方は私はありません、ね。まあいろんな考えがあっていいんじゃないかと思いますし、その考えも変わることがあると思いますんでね、たまたま今日この瞬間意見が合わないだけで永遠に敵になることはないと思います。まあでもね、再度考えたいんですけども、女性だとか男性だとかって切り分けるよりも、一個のね、同胞たる人間だという気持ちをなくしてはいけないのかなと思いますけどもね。ちょっと行ってきます。